キリしたわ。ちゃんと覗かずに待ってたみたいね。感心感心。それでフェスに出るのはいいとして、私は何をすればいいのかしら。まずは自己紹介。そうね、私を知らないオーナーに教えてあげるわ。はい、私はティナ。職業はスーパースターよ。モデルに女優にロックスターなんだけど、本当に知らないの？仕方ないわね。私の魅力しっかり目に焼き付けるのよ。で、次は3サイズ？それはトップシークレットなんて、私は逃げも隠れもしないわ。上から95、60、89よ。大事な情報だからちゃんとメモしておきなさい。好きな食べ物はシーフード。毎日の食事楽しみにしてるわね。嫌いなものはもちろんなし。スターとしてどんなものでも受け止めてみせるわ。最後に今後の目標？もちろんヴィーナスフェスでナンバーワンになって私の名を世界に広めることよ。一番輝いている女の子が集まるフェスなんでしょ。ナンバーワンになれば私が世界で一番輝いている、つまり有名になれるってことじゃない。フェスだけだと難しいって。それじゃあどうすればいいのよ。考えがあるOK、 そのプラン聞かせてもらえる？私の魅力を SNS で発信？それならもう試してみたわ。でも実際はスタッフ任せだったし、興味はあったけどいまいちうまくいかなくて。私がフェスでナンバーワンになるまでをドキュメントで？私の新しいサクセスストーリーってわけね。それ最高じゃない。じゃあアカウントを教えるから。私が自分で自分の言葉で発信するの？わお、それいいアイデアだわ。映画でも本でもなく、私の声が直接みんなに届くのね。今まで私を知らなかった人たちにもスーパースターティナの魅力がきっと届くはずよ。あなたやっぱりセンスがあるわ。私をスカウトしたのも偶然じゃないよね。謙遜は不要よ。今日から私たちはパートナーなんだから。私の臨時マネージャーとしてしっかりサポートしてね。じゃあこれからよろしくね、オーナー。Love is a chemistry. Whenever I'm back.